例年5月から7月はらっきょうや赤じそ、梅仕事と季節の手仕事が忙しくなる時期。前回の梅味噌に続いて今回作るのは甘さ控えめのカリカリ梅。そのままおやつに食べても美味しいし、我が家では別名梅漬けと呼んでいるくらい漬物のように食卓に馴染んで料理にもアレンジしやすい。材料の梅は熟す前の青梅を使う。きれいに洗って 1,2 時間浸水してアクを抜く。アク抜きした梅はざるにあけて水気をよく拭き取ったら竹串で黒いヘタを取っていく。ヘタは取っても取らなくても味に大きな変化はないらしいが、梅仕事はこのヘタ取りに醍醐味がある気がする。お隣韓国ではカリカリ梅が定番の梅仕事なんだとか。中国や韓国などいろんな国の人が私たちと同じようにこの季節に梅仕事をしていると思うとなんだか少し嬉しい。今年は冬に気温が低かったことから梅が不作気味だと近所の道の駅で聞いた。そんな中、傷のない貴重な梅、大事に使おう。ヘタを取った梅は種の周りにぐるりと4等分に切れ目を入れて実を外す。種の部分まで削ってしまわないように力を入れすぎない。ここまでは前回作った梅味噌と同じだから一緒に作れば同時に2品出来上がる。残った種の部分は醤油につけて梅醤油にするから少し実が残っていても無理に取らなくて大丈夫。関東はいよいよ梅雨入り。去年の年末は大掃除ができなかったから引きこもりがちなこの時期に気になっていた場所を少しずつきれいにしている。毎日1箇所、いつもは掃除しないところをきれいにするとなんだか気持ちよく過ごせる。この梅雨が終われば夏本番。クエン酸が多く含まれていて疲労回復や食欲増進に効果的な梅はこれからの暑い季節を迎えるのにぴったりだ。ヘタを外した梅の実はボウルに入れて酒と塩を加える。お酒はホワイトリカーを使ってもいいけどラム酒ならコクもプラスできる。ブランデーや黒糖焼酎など甘めの蒸留酒もおすすめだ。砂糖も加えて全体になじませたら水分が出るまで1時間ほど置く。途中でかき混ぜると水気が均等に引き出される。浸透圧によって梅からたっぷりと水分が出てきた。この梅から出た水分も一緒に清潔な瓶に入れる。あとは1日1回瓶をゆすって梅にシロップをなじませながら 2,3 日室温に置く。梅の色が変わって実が浸るまでシロップが上がってきたら冷蔵庫に移して漬けてから1週間ほどで食べられる。実は料理やおやつに、梅の香りが移ったシロップは炭酸で割ってジュースにしても美味しいし、お砂糖代わりに料理に使ってもいい。冷蔵庫で1年を目安に食べきろう。1週間経ったカリカリ梅は水分が抜けよく使っている。まずはこのままいただいてみる。カリカリとした食感と甘じょっぱい梅の味が口いっぱいに広がってこのまま全部食べてしまいたいくらいだけど、今日はこのカリカリ梅を使ってご飯に合う3品のおばんざい風おかずを作っていく。シャキシャキとした食感が美味しいカブの葉のふりかけ。ここに梅干しではなく甘じょっぱいカリカリ梅が入るとシャキシャキとカリカリの食感が合わさって一味違う美味しさに仕上がる。
株の葉は身から外して茎の方から塩を入れたお湯で湯がいていく。株の葉のふりかけは炒めてもできるけど、湯がいた方が緑が鮮やかで綺麗な色に仕上がる。実は株の葉には皮膚や粘膜の健康を維持してくれるベータカロテンや血液を作るのに役立つ葉酸、骨や歯を作るカルシウムなど栄養がたっぷりと詰まっている。カルシウムは葉の方が多く含まれているというから食べない手はない。冷水にとったら5ミリ幅にザクザクと刻んでいく。漬ける際に種を取っておいたカリカリ梅、料理にもすぐに使えるのが嬉しい。食感が残るように粗めのみじん切りにしておく。しらすやじゃこでうまみと塩気をプラス。醤油とごま油で味付けしたら塩で味を整える。仕上げにいりこまを振り入れて、子供もご飯もりもり食べてくれる栄養満点ふりかけの完成。2品目はカリカリ梅とひじきの煮物。いつものひじきの煮物に梅の酸味が加わって、なんだかいつもより上品な味。ひじきは水で戻しておいて、その間に他の具材の下ごしらえ。油揚げは半分に開いて細く短冊切り。油揚げの代わりに干し椎茸や豚バラ、鶏肉を加えてもコクが出て美味しい。人参も油揚げと同じくらいの太さに千切り。今日は出汁は使わず、フライパンでさっと炒め煮にして時短調理。フライパンに油をひいて、ひじきに油をなじませるようにして水分を飛ばすと味がよく染み込みやすい。砂糖の代わりにカリカリ梅が使っていた梅シロップとみりん、醤油で味付け。あとはさっと炒めて水分を飛ばす。梅は最後の方に入れてカリッとした食感を残すのがポイント。とはいえ火が入って少しとろっとしてるのもまた梅の風味がよく出て美味しいのでお好みで。韓国ドラマを見ていると、母オモニがタッパにたくさん作り置きしている惣菜を一度食べてみたいと思う。韓国では梅干しを食べる文化はないけど、青梅のカリカリ梅をコチュジャンで和えたものをよく食べるらしい。梅を使った料理といえば和食と決め込んでいたけど、コチュジャンと梅、これが漬物のようで美味しい。今日は生の長芋も入れてさっぱりと。長芋はさいの目切りにしておく。コチュジャンだけでもいいのだけど、オイスターソースでうまみを加えると辛いだけじゃない奥深さが生まれる。オイスターソースがない場合は醤油でも。火を使わずに和えるだけだからあっという間に出来上がる。お皿に盛り付けていただきます。Once again, you're gonna drop me down. Words for you are nothing but a sound. Don't you see? You don't fool anyone. Your life to me is buried in the ground.
the garden. Guilt and sadness run into your veins. Once they said great honors are great burdens. For sure, you've always lived behind the curtains. Too slowly, I come to realize you're not the one that I know. I'm sorry. Say farewell.